はい、皆さんこんにちは、こんばんは。今日はですね、ちょっと緊急で、この動画を撮影しております。緊急といっても特に緊急性があるわけでもなく、速報という感じですね。YouTube ではなくてメディアブルの方ではね、すでに定番のコンセプトになってますけれども、ホールズワーシアンのギター選びっていうタイトルで、シリーズ化しております。ホールズワース好きのプレイヤーがどのギターを買おうかっていう時にですね、このギターはありなのかなしなのかっていうのをね、僕の独断と偏見で、コメントするっていう動画になっております。ということでですね、その速報、キーゼルギターですね。先日ね、このティム・ミラーモデルについて語りました。メディアブルだけでアップしたんだったかな。YouTube はなんか、会員用にアップしたんだったかな。まあまあ、公開はしてなかったと思うんで、今日はですね、これですよ、皆さん。デビン・タウンゼントモデル、出ました。デビンもついにヘッドレス採用しましたね。どんどんね、モダンなギタリストがヘッドレスに、移っていく言ってるんですけれども、その気持ちはすごく僕も分かりますけどね。あのヘッドレスってね、最初はね、見慣れてないからダサいなとかかっこ悪いな、うん、これギターのかっこよさこれかって最初思うんですけれど、その見慣れてくるとね、すごく魅力的になってきてですね、一旦使い出すともうヘッドありには戻れないっていう、そういう感じになりがちのギターなんですけれども、これも来ましたね。ちょっと開いて見ていきましょうか。デビン・タウンゼント、これね、すごい偶然なんですけど、僕ね、この間ね、何日か前に夢で、夢の中でレコーディングしてまして、で、なんかこの夢うつつでちょっと 目が覚めつつ、でもまだ目が開いてない時にですね、なんかね、変なリズムがずっと頭の中でぐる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 って、してたんでね、これは何や、これ忘れそうやなと思って、飛び起きてですね、夜中ですね、夜中に飛び起きて譜面ソフト立ち上げてバーってそれを打ち込んだんですね。そしたらすごいなんかヘビーな曲が仕上がってですね、この曲はデビン・タウンゼントが歌ったらめちゃくちゃかっこいいなってみたいな風に思ったんですよ。で、そのデビン・タウンゼント自体が思い出すのももう何やろ、10年以上思い出してもないし、それを口に出したデビン・タウンゼントにって口に出した自分ももうえらい懐かしい名前出てきたな、いうぐらい久しぶりだったんですけど、それでデビン・タウンゼントっていう存在をね、再認識して、そして数日経った今日ね、デビン・タウンゼントモデルっていうのがね、キーセルで発売ということで、まあ皆さんにはだからなんやねって感じかもしれないですけど、僕的には、おーおー、このタイミングで、なんか繋がってるなっていう気がしてですね、何も繋がってないんですけど、この動画を早く撮りたいと思って、はい、ね、撮ってます。はい、これ見てください、これ。すごいインパクト。ね。これ、まあね、かっこいいかかっこ悪いかはね、その人の感性次第なんで、なんとも言えないところはあるんですけど、特にヘッドレスっていうのはすごい特殊な形してるんでね、好き嫌い分かれると思うんですけれどもね、僕はね、好きです。なんかね、ワクワクさせてくれるでしょう。このデザインとか、このフレット何フレットみたいな。このピックアップどないなってますのみたいなね。やっぱりね、ギターとかエフェクターとか機材ってね、ワクワクさせてなんぼやと思うんですよ。いや、それはね、ヴィンテージのね、なんかギブソンのレスポールのヴィンテージとかね、
ストラトとかね、ヴィンテージの良さっていうのはもちろんあるんですけれども、あのワクワクっていうのはね、それまでにない何かこうデザインだったりその機能だったりね、そういうとこなんですよね。だからこのヘッドレスっていうスタイルが僕は魅力的だなと思ってるのは、まだね、あのストラトやレスポール、テレキャスみたいなね、定番になってる形っていうのはまだないんですよ、うん、まあストランドバーグあたりがね、ちょっとなんていうかな、定番に近づいたなっていう感じはしますけれども、でもなんていうかね、まだ開拓の余地があってワクワクさせてくれる領域なんですね。そういう意味ではね、僕ちょっとね来たなと思いましたね、久しぶりにこれは、うん、さて、まあまあパッと見のね、そういうコンセプト的なあの好き嫌いは置いといてですね、ホルズワース好きのギタリストがこれを買いなのか買わないのかね、ありなのかどうか、そういうところをね皆さんと一緒に、リアルタイムで見ていきたいと思います。はい、でこれがデビン・タウンゼントモデルで、オプションとして、今のキーのこの形のこれがあるんですね。うん、なんかベースみたいやね、あのベースでこういうデザインよくあるよね、うん、ミニベースみたいな感じがさてと見ていきましょう。マホガニーのボディで、プレーンメイプルトップで、ブリッジがヒップショットの固定ブリッジね。ボルトーン。あ、ボルトーンなんですね。うん、僕もボルトーン好きで、なぜかというと、海外に持っていくときに分解して持っていくから。はい。イタリア行くときすごい苦労してね。あのホールズアスギター持っていけなかったんですよね。それで GM をなんとか持って行きましたか。 GM がちょっと思うようなサウンドではないし、プレイアビリティもねすごい悩んだけれども、ボルトオンって実はすごく少ない。でもまあ国内でね演奏するときは全然スルネックでいいんですけど、飛行機に乗せたいと思ったときにこのボルトオンがものすごいいいんでね、そういう意味では本当にボルトオン好きですね、うん。長さ29インチで短いですよね、ギターとして。これ何でしょうね、プッシュプルボイシングを備えたアクティブエレクトロニクス。まあ、プッシュプルで何やろ、シングル、ハムを変えるのはよくあるけど、そういうのじゃないのかな、ないのかな、わからん。指板がリッチライト、ダイヤモンドブラック。リッチライトいうと多分ですけど、木じゃないんですよね。木材じゃなくて、いや、どうやろう。いや、わからない。ストランドバーグで最近のやつ採用されてる、なんか、人工のなんかね、指板。あれもリッチライトっていう名前だったんじゃないかな。すごいね、光沢がなくて、すごいマットな感じで、ちょっと、特殊な感じですな。特殊な感じですなって、特殊な感じですね。もう噛みまくるんです最近、もう噛みまくってもう仕方ないと思いながら撮ってますけど、ほったらかしにしてますけどね、噛んでても。お笑い芸人やったらもう速攻突っ込まれるやつです、まっちゃんとかにね。そんなんはいい。このなリッチライトっていうのはもし人工的なやつだったらちょっとね、なんていうのかな、別にいいんですけど、将来的にね、10年後20年後どうなってるかって心配ですね。フェイクファーでもそうじゃないですか。革そっくりな素材でも人工のやつってなんか5年ぐらい経ったらボロボロ剥げてきませんか。あんな感じでね、木材じゃないものどうなのかなっていうのはありますね。はい、フレットが27フレット、いいね。僕ね、オリジナルギターみたいな自分で絵描いたりするじゃないですか。その時ね、いつもこの27フレットを採用してて、そのデザインが僕が描いたデザインそっくりなんですよ、実は。この辺のデザインがね、そっくりなんで、ちょっとびっくりしちゃったんですよね。はい。で、ハードウェア、ブラック、サテン、レッドノブ、インレイ、まあね、キーゼルロゴ、ネックがロステッドメイプルで、トラスロート2本なのかな、うん。ネックフィニッシュ、何やったかな、これ英語で何て言うんやったかな、
つ、つ、た、な、なんで、英語でなんて言うんやったっけな、これ。まあいいわ。はいはい。で、ネック幅ね。うん、出力ジャック。ピックアップ、これみたいですね。ダイレクトマウント。うん、アクティブ。デブン・タウンゼント・シグネイチャー・ピック。シグネイチャーかい。もうわからへん、そうなったらね。スケールの長さ 24.75 インチ出た。素晴らしい。これ俺も、僕もね、これね、あれなんですよ。自分でデザイン したやつを、いつもこのスケールで書いてたんですよ。ミディアムスケールですよ。ミディアムスケールでさらに27フレットってすごい選択だと思うんですけれども。僕手が小さいのでね、ミディアムスケールいいんじゃないかなと思うのとですね、27フレットにしてる、いつも書いてたりしてたのはですね、オリジナリティ、他の人と違う音を出したい、プレイがしたいっていうので、いつも書いてましたが、もうデビンが同じこと考えてるっていうところでね、すごい、シンクロがあるな、夢に出てくるだけあるなっていう。はい。で、ピックアップ、あ、違う、ストラップブロック、重さが 6.6 ポンド、3キロ弱です。特別軽いっていう感じではないですが、やっぱホローボディじゃないからそこそこの重さはありますね。うん。いやー、これ、最近か、俺が書いたギターそっくりじゃないのこれ。やばいな。ちょっと違うけれども、あのね、27フレット、ヘッドレス、ミディアムスケール、そしてここのカッターウェイが、よく考えてるね、デビン、さすが。左足に乗せても大丈夫な形になってるんですよ。そういう意味では、え、マジで、この間書いた僕の絵そっくりなんですけど、え、これやばくない？ちょっと待って。そっくりすぎてびっくりしてるんやけど、え？これ、わかるかな？これが書いたやつ、そっくりじゃない？そっくりじゃない？この、左足に乗せても大丈夫な感じといい。やば。いやー、うん。面白いね。で、これとデビンモデルと、あとこういうやつがね、ちょっとなんかフォデラみたいな。フォデラって言わ、ねフォデラのマークついてたらフォデラかなって思ってしまうけど、これも大体、一緒か。スタックボリューム、トーンコントロールと 5A スーパースイッチ。お、こっちはトーンコントロールついてるんやね。うん。いや、ちょっと思ってたよね。トーンないなと思ってたんやけど。いいね。多分一体型のトーンコントロールがついてる。ちょ待って、そんな、本当？ついてるようには見えないけど。まあまあ、あるんでしょう。ね。あるんでしょう。よかった。トーンコントローラーあってよかった。5A スイッチ。5A 言ってるけど。これやからね、これ。これ、このピックアップどうなってるかちょっと気になるけど。まあまあまあ、行きましょう。シバンガ、エボニーね。素晴らしい。フレット32フレット。32フレット。すごいね。うん。A では書いたことあるけどね、途中で27フレットの前、僕、いつもこれぐらい、30フレットぐらいね、絵を描いてたんですよ。でもね、途中で気づいたんです。27フレットのギターを試奏した時に気づいたんです。これ以上のは、音出ないな、みたいな。弾けない。もうだから、演奏になってない、演奏っていうか、ちゃんとした音階をフレーズしてるより、なんかこう、キュイーンみたいなぐらいしか使えないというか、もうタッピングなんか絶対ならへんし、27フレットでもなら、ほとんどならないと思う。それぐらい、小さな手の日本人の小さな手の僕でも、ちょっと演奏できないっていうぐらい感覚細くなるんで、実際使えないんじゃないかっていうのがありますね。まあ見た目のインパクトすごいけど、使えないんじゃないかっていうのはあるね。まあ、そして、同じかな、あとは、これはね、ピックアップ、スタックされたシングルシングルシングル構成のダイレクトマウントパッシブキーゼル S60A シングルコイル。これ、いや、面白いけど、ちょっと待って。シングルコイル、これハムじゃないんや。全部シングルね。ということは、この 5A が、ストラトみたいな 5A になってるけど、この音色どうなってんのかもものすごい気になるね。
フロントにしたり、リアにしたり、センターにしたり、ハーフトーンにしたら実際どうなるのか、これ。気になるね、これ。ほんまに。いやー、誰が買うねん。じゃあ、言うてもだって。その構成、よう考えたな、これ。まあまあ、面白い、面白い。よくやった。うん、で、どんな、まあいいわ。スケールは一緒。そうやね。6.75 ポンド。ちょっとさっきのより重たくなった。3キロぐらい。3キロちょいぐらい。やね。6弦やね。面白いね。さて、まあ、見た目的には上2つが好きかな。バールのトップの。さあ、ビルドしていきましょう。ここで、もうちょっと細かく見れますね。どうなるのか。ちょっとね、この時間ね、駅が近いんで、なんていうかな。電波取られるんですよね。あ、そうそうそう、電波が取られてね、一番ね、あの電車乗ってる人みんなスマホ使うじゃないですか。で、駅に電車が到着したら電波が弱くなるっていうね、最悪なとこに、駅近はいいんですけど、最悪、いつもね、電車の音がガタガタ鳴ってると思いますけど、あ、家が寝た、家バレするかな、やばいかな。まあ、バレたところでですけど、まあまあ、ビルドしていきましょうか。後ろどうなってるのかな。おー、ちょっと待って、後ろのネックは黒に塗ってないんや。へー、あー、アクティブね、電池入れるんやね。やっぱり小さく感じるな。よし、見ていこう。デビンモデルでね。楽しみやな。で、スケールがね、変えれない。木材、ボディウッド、マホガニ、一択。おー、一択ね。オッケー。トップウッド、プレーンメープル、一択。おー、一択ね。フィニッシュ。お、フィニッシュはいろいろあるね。ちょっと色をグレーにしておこう。黒がデビンモデルね。グレー。なるほど。おー。いや、俺結構白いいね。なんかこう、近未来的な感じ。あー、赤なんか、ホールズアースも赤使ってたね。あのイメージに近いね。これもまたマニアックやな。まあ、どう考えても黒と白かな。黒、白。グレーもいい。まあ、黒にしときましょうか。やっぱりね。いや、黒にしたらあれか。これ以上ないってことになるか。デザイン的にはね。デビンモデルそのままなるから、あえて白にして、ロゴは赤しかないんかーい。はい。トップコートは、お、選択しない。ちょっと待てよ。ネックオプション、ネックウッド。あー、ロストメープルとかあんねんね。ワンピースでね。まあ、ここは600ドルもするし、買える必要ないね。で、27フレット一択。一択やね。いいね。標準指板が、リッチライトダイヤモンドブラック。おー、変更なしと。ね。変更なし。いいじゃないの。男気があるね。なんか、これも変えれない。ちょっと待って、これ何にも変えられんのじゃあ、色以外。ちょっと待って、ピックアップモデル。おっと、デビンタンゼントシグネチャーフィッシュマンオンリーです。残念、ホールズアースピックアップ載せれませんね。載せれませんね。そうか、ブリッジ。お、ヒップショットね。おっと、残念。アームつけれないね。終わりました。じゃあ、ちょっとこのネオオムの方ね。よりちょっとなんかこうジャズフュージョンでも使えそうな方はこの木あの木の方ですよね。ちょっとフォデラっぽいやつね。なんかフォデラが作ってってもおかしくなさそうなデザインのやつ。遅い。まあちょっとコーヒーでも飲みましょうか。いやこれちょっと待って、本当に、いや、これやばいね。本当にね、この時間、一番朝と夕方の時間がね、本当にみんな同じ電波使ってるんでしょうね。この時代にぐるぐる回るってもうどうなんて思いますけどね。いや、これまずいな。ちょっと撮影できないかもしれんな。あかんね。どうしようかな。撮影。ダメだな、本当に。
駅から近い人ってこういう悩みがあるんやでっていう話ちゅうことでもう諦めます、一旦切りますわ、うん、もうダメだこれ。ああはい、ということでですね、晩飯食べて帰ってきました。うん、まあまあ餃子食べてねビール飲みたかったけど我慢しましたよ。ということでね、もう一つのネオの方をビルドしたいと思います、うん、おっとこの時点でこの値段、ちょっと待って4,000ドル、やばいね。いやほんま作っていったらフォデラに近くなるんちゃうこれ。見た目フォデラ言ってるけど、うわすごいね。木材のオプション、これもうすでにすっげー高い、ボディウッド、はい、マホガニね、変えれない、トップウッド、今バールになってんの、セコイヤにして値段変わらへん。ちょっと待って、これ何にも選ばないってできんのかな。ちょっと待って、トップウッドは絶対のマホガニのままじゃダメなの。じゃあバールにしとこうかね。ロゴ変えれない、トップコートも特に変えれない。ちょっとねこのねビルダーちょっとわからないとこがあって、スリーピースボディも変えれないのかな。ネックウッド、変えれないのこれ。クリックしてみようか、このワンピースって書いてるとこにクリックしてみて、おっとローストフレームメイプルになってんのか。これ拒否したら安くなるかな。拒否できんや。ちょ、まあ、どういうことだ。ちょっとこのビルダーねちょいちょいこういう不具合が、不具合なのかな、うん、変えれないよね、変えれない。フレット数32フレット弾けるわけないのに、音あの細すぎてね多分弾かれへんし、ここまで、ね、ザグってないのでちょもう弾く気ないっていうか、もう見た目だけやね。フロントどうせいらんねやったら見た目、いや好きですよ。ヘッドレスってそういうのがいいんじゃない、ワクワクしてありやね。シバン、ね、コクタン、あれやね、コク、なんや、エボニーやね、半径変えれない、フレット、ジャンボフレット、いいんじゃない。最近ステンレスジャンボフレット、増えてきたけどね、サウンドが大丈夫になって、一時期みたいにキンキンの音じゃなくなったから、何にも変えられへんの。ピックアップ構成、変えたいね、これ。シングルコイル。シングルコイルしかダメってことやね。3つのシングルコイルしかダメ。あかん。ピックアップモデル。S60。あれ？これしか選べないの？嘘。嘘でしょ？ピックアップモデルも変えれないの？いや、もしかしたら、あれやね。やっぱ本家が混んでて、ダメなんかね。ボビンの色を変えれないんだったら、なんでここに出てくるの？何にも変えられへんね。じゃあハードウェア、ブリッジ。ブリッジ、おーい、ヒップショット。アームつけさせてよ。アームつけれません。ということでね、何にも変えれなかった。これ多分不具合じゃないかな。何にも変えれなくて、なぜか4199ドル。これ、おかしいよね。最初の2000何百ドルやったよね。何にも変えられんのかな。ちょっとね、キンキンのっていうか最新なんでね、これ混み合ってんのかもしれんね。あとビルダーがね結構不具合ずっとあるんですよ。あれかな、ケースとかそういうの追加してるからかな。ケース削ってみよう。お、削られへんわなんで記載してんの。じゃあ右利き、いやもう何にも変えられへんね。はい、皆さん何にも変えれなかったんで、トップ材ぐらいしかいじれなかったんで、あれなんですが。さて、まあ最終的に僕はこれ、もしギターが1本必要だったら買うか買わないかっていう決断なんですけれども、ホールズアーシアンのギター選びとしてですね、回答するとですね、僕はこのデビン・タウンゼントモデル、キーゼルギター、このギターを買いま、1000、はい、買いません。はい。それはですね、やっぱりね、これ、
選択が全くできないんで、まあこれは不具合かもしれないですけど、僕的にはですね、まずこのピックアップね、ハムをつけたいです、シングルサイズのハムつけれるの、不具合がなければつけれるのかもしれないですけど、普通サイズのハムをつけたいですね、あとブリッジをアーム付きにしたいですね。あとこのボリュームのノブをここではなくてもうちょっと邪魔にならないとこにつけたいですね。あとこの何この、ポジションマークはやっぱりないと弾きづらいんで、メタルぐらいだったらいいんですけれども、ジャズフュージョンになるとあのチェンジがすごく早くやらないといけないんで、ちょっとでも見えにくいとね、ワンテンポ遅れるっていうところあるんで、ちょっとこういうインレイじゃなくてちゃんとしたポジションマークにしたいっていうのがありますね、あとチェンバードの選択がないというところで、ちょっとホールズアシアン的にはこのギターはなしですね。ただですね、今まででね、このキーゼルでですね、僕一番魅力的に感じました、この形も結構僕好きです。自分がデザインした形によく似ているっていうことと、あのデミン・タンゼントはメタルのギタリストボーカリストなんですけれども、結構こういう風に見るとですね、ジャズフュージョンでも使えそうなビジュアルしてますよね、これホローボディだったら結構ジャズいけるんじゃないかなと思うんですけれどね、もったいないなと思いますね、でまあここのカッタウェイ、このカッタウェイがですね、左足に乗せてしっくりくると思うんで、素晴らしいなと思います。であとはね、こういうギミックというか32フレット絶対使わないだろうっていう感じなんですけど、まあ見た目面白いっていうのがあるし、いやありだなと思いましたね、まあ27フレットでもいいんですけれども、だからねその辺の選択肢が、このギターにあれば、僕はねもしかしたらホールズワースギターよりもこっちのギターの方が好きかもしれません。そういうオプション次第ではですね、もう本当にあギター足りてるけどこれが買いたいって言って買うほどのギターになる可能性を秘めてるというか、僕はもうものすごい好きですね。この間のティム・ミラーモデルより断然好きですね、いろんな意味で、やっぱりねヘッドレスギターっていうのはね、これぐらいねワクワクさせてくれたらいいと思うんですよ、ちょっと偏りすぎてね、今このデビン仕様自体はですね偏りすぎて、なかなかねそのままで欲しいってなかなかなりづらいですけれども、やっぱりね普通のね最初にも言ったけれども、普通のヘッドありだとね、ストラットとかテレキャスとかねレスポールとかもうド定番の形も決まっちゃってて、どうしてもそれに似たり寄ったりのデザインしかできないんですけど、このヘッドレスっていうのはねまだね改良の余地がある、デザインに改良の余地があって、定番ド定番っていうのがねまだありそうでないんでね、開拓の余地があるんですよ、でせっかく開拓するんだったらこういうギターみたいにね、なんていうんかな、無難にならずちょっとこう攻めてほしいですね。これどんなサウンドになるのとか、これ使ったらどんなプレイができるんだろうっていう風なね、そういうワクワクをね感じさせてくれるように作るのがヘッドレスの正解だと思いますね。そういう意味ではね本当にこれは僕はちょっと興味深かったです。買いませんけれども、この仕様のままじゃ絶対いらないっていう風になりますけれども、仕様次第ではね、フォローボディで、ハムがついてアームがついてっていう時点でねちょっとね欲しいと、ギターが足りてたとしても、頑張って買おうかなっていう気にさせてくれるかもしれません。ただちょっとねこれも不具合かもしれないんですけど、ちょっと高すぎるです、高すぎる、4000ドルはちょっとね買えないですね、ちょっと、まあその辺のね、なんていうかね改良があれば僕は全然十分欲しいギターになります、でも買いませんっていうことでね、皆さんはいかがだったでしょうか。皆さんのねギター選びの参考になれば幸いです。